うっす、どうもカメです。ということでですね、今回なんですけれども、新アタッチメントのまとめっていうのを紹介していこうかなと思ってます。でですね、どういうことかっていうと、実は COD モバイルって、新武器ですね、新しい武器が登場して、で、その半年とか1年後ぐらいに、その武器に新たなアタッチメントが追加されるっていう要素が、これ確か2年前のね、HVK が初かな、ってな感じに追加されたんですよ、こういう要素がね。新規勢だったり、最近始めた人からすれば、それって新アタッチメントなみたいな感じのこともあると思いますので、紹介していこうかなと思ってます。まず一つ目の新アタッチメントなんですが、HVK ですね。この白いね、エラプションという迷彩、めちゃめちゃ懐かしいです。てな感じに、こいつね、HVK 登場したのがね、確か2年半前ぐらいで、結構古参武器なんですよね。なんですけれども、ある日突然、こいつにね、HVK マキシマムセキュリティっていうレジェンド迷彩が登場したんですよ。で、こいつのドローを回すと、なんとね、おまけで、この大口径弾薬っていうのが、まあ、入手できるようになったんですよね。だから一番最初は、その武器のレジェンドドローが登場、そして課金者はその当日からこの新アタッチメントを使えるっていう要素だったんですが、無課金者の方々は1週間後に登場するミッションなので手に入る、新アタッチメントが手に入るっていう要素だったんですよ。 HVK というのは登場した当初1、2、3、4、5みたいな感じにダメージは低いけど連射速度で押せますよっていうね、 AK117 的なポジションだったんですよ。この大口径弾薬というのをつけると、これですね、大口径弾薬をつけると近距離で2発キル、胴体で1、2、3みたいな感じのことができる強アサルトライフルとなりました。それでは続いてなんですが、 BK57 のエリートフォアグリップですね。これも先ほど紹介した HVK のレジェンド迷彩と同様に性能なんですが、反動をめちゃめちゃ抑えてくれる、しかも移動速度 3% 下がるだけっていうね、まあ割と優秀なアタッチメントだったんですが、 BK57 自体が少し微妙な武器だったんで注目されるということはあまりなかったです。それでは続いて M4LMG のライトリロードという新アタッチメントですね。もともとはこの30ラウト、元々は30ラウンドライトリロードというものがあったんですが、ライトリロードという上位互換のようなアタッチメントが追加されました。もともとこの武器っていうのは相談数が100発あって ADS 速度も遅いですよっていう武器なんですが、この新アタッチメントをつければ相談数が40になり、機動性がめちゃめちゃ高まりますよと、というような感じの新アタッチメントですね。まあ LMG から AR アサルトライフルになるという風な感じのアタッチメントなんじゃないでしょうか。それでは続いてなんですが、ハブラ3のサンダーボルトスリングというアタッチメントですね。マイナス効果は AMG の移動速度がちょっと下がるだけなんですが、プラス効果はこれ6つぐらいかな、てな感じに、まあまあなぶっ壊れアタッチメントなんですよ。もうこいつをつけないという手はない。一応ね、さっきの M4LMG みたいに武器自体がめちゃめちゃ変わるっていうアタッチメントではないんですが、中距離性能、機動性、安定性というのが上がるため、まあ最強カスタムには必須っていうアタッチメントですね。それでは続いてなんですが、 COD 民のトラウマ、ディアルですね、ディアルフェネックですね。で、もともとフェネックっていうのにはまあそのミシック迷彩っていうのがなかったんですけれども、このミシック迷彩のアセンリットというミシック迷彩が登場と同時に、武器スキルの方にディアルというものが登場したんですよね。で、これが COD モバイルでね、最もやってはいけないっていうか、 COD モバイル運営の補填で何がいけないかっていうと、現在ではね、こんな感じで、ね、そんな強くないですよ。わかりますか？時計もめちゃめちゃ遅いし、時計全然速いですね。時計全然速いです。今現在ね、データパネルで TTK を測るとまあ遅いよね。まあ言うたら TTK で見たら遅いんですよね。まあそんなに優秀って感じじゃない。まあ 0.3 とかだったんですが、確か全盛期はね、体感的なあれで言うと 0.1 とかそれぐらいだったんですよ。だから言うたらキャラコンもせずに、まあ初心者とかはね、はい、うわー敵だ 0.1、 あ敵や 0.1 みたいな感じの武器だったんですよ。 0.1 こんちはみたいな感じのことができて、初心者でもプロゲーマーをぼこせるっていう、 COD 史上最も嫌われた新アタッチメントと言っても過言ではないんじゃないでしょうか。過去に何度も言っていますが、このディアルというパークが登場していなかったら、今の COD モバイルの人口はもっといたんじゃないかなと思います。
それでは続いてなんですが AK47 です。でこいつめちゃめちゃ特殊で、こいつにのみ新アタッチメントがなんと2つあるんですよね。そして先に追加されたのは確か 5.45 口径弾薬だったんじゃないかなと思ってます。こいつをつけると発射レートっていうのが 22.7% も上がるということで、まあ完全な近距離特化というかレートがめちゃめちゃ上がるんですよね。でこいつを外すとこんな感じ、まあ、確かに下がってるっていうのが分かるんじゃないかなと思ってます。そしてもう一つ GRU コンボグリップ、こいつに関してはね中距離性能がめちゃめちゃ上がるんですけれども、機動性っていうのが大幅に下がるというような LMG 化してしまうアタッチメントとなっておりますね。まあ、こいつをつければね機動性めちゃめちゃ遅くなるんですよ。でも中距離性能が、まあ、バケモン並み、まあ、広いマップとかやったらありなんじゃないかなっていうアタッチメントです。残念ながらこの2つのアタッチメント最強カスタムに組み込まれてるということはかなり少ないですね。それでは続いてなんですがパロの新アタッチメントスタンガンですね。こいつの性能に関しては特にねなんかその機動性が上がるとか、あと中距離性能が上がるとかといったような感じではないんですが、敵に近づくと分かりますかね、これね上の相談数のこれ見てください。こんな感じにリロードされるとねここで分かるんですよ。これが青くなるとってなって、またここでピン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 ってなると近づいてきてっていうことができるんですよね。正直でこいつねそんな強いのか分からん。てかスタンガンで人って死ぬんか。それでは続いてなんですが、この新アタッチメントが最も話題になったんじゃないでしょうか。クーリングコンプレッサーバレルという風な感じでですね、このような感じに相談数が無限になる。一応ここのこの赤いゲージがマックスまでいくとオーバーヒートとなって弾を撃てなくなると。1、2、3、4、5、まあ5秒ぐらいで大体治りますね。しかもこれ回復するのも超早すぎ。そしてこのアタッチメントなぜ最も話題になったかっていうと、あまりにも強すぎて世界大会で禁止アタッチメントになってしまったんですよね。ですがこの RPD という武器自体がそこまでね扱いやすいというか、まあ割とクロート向けなね武器だったんで、まあライト層とか、まあランクマッチで大量発生はしたけど、もうランクマッチ大荒れっていうほどではなかったですね。まあ、あくまで競技シーンぐらいで騒ぎになったって感じ。それでは続いてなんですが ASM10 ですね。 ASM10 って普通はこんな感じにフロートじゃないですか。ですがこのアタッチメントにブランソンというアタッチメントをつけるとなんと2点バーストになるんですよね。まあ2点バーストっていうか最初の一発だけがこのような感じにかなり速くなるんですよ。 0.1 台というと、まあバースト武器初段から当てればサブマシンガンよりキル速が速くなるっていう武器なんですよね。プロゲーマーでも扱いに困るっていう人が多くてそこまであれはしませんでした。それでは続いてなんですがストライカーの伸縮バレルというものですね。一応こいつねこんな感じにね OWC マックスマンとほとんど性能変わらないんですよね。じゃあ何が変わるかっていうと、エイム弾薬散布回というものですね。この伸縮バレルとスラックダウンを合わせると非常に面白いことができまして、この距離でも3発キル。ちなみにこれを足に当てても3発キルですね。てな感じにショットガンからマークスマン化できるというようなアタッチメントでした。それでは続いてなんですが皆さんこの武器をご存知でしょうか。 M16 ですね。ではい、バースト武器って忘れてたやつ出てこい。今ではバースト武器ということを完全に忘れられてしまった M16 くんですね。ワイルドファイヤーという新アタッチメントが出てフロート射撃ができるようになりました。まあ現環境でもねそのかなり暴れてるというか、まあ初心者とかでも使いやすいということで、ですが今シーズンフロートモードの方に弱体化が入って少し使用率は減ってしまったような印象はありますね。それでは続いてなんですが DL933 のオメガという新アタッチメントですね。でこのアタッチメントをつけることによって敵のまあ言うたら反射の時にこいつの効果が出るんですけれども、足に当てると分かりますかね、でもこれね結局ワンパンになれば意味ないんですよね。
ほら、こんな感じ、わかりますかね。周りにコンカッションの効果が出るんですよ。でも正直これって敵をワンパンにしてしまったら意味がないんですよね。てな感じに弾速が下がってしまうし、マガジン容量も減ってしまうし、普通の拡張マガジンでよくねって感じに MP だからランクマッチ民ですね、マルチプレイヤー民はなったんですけれども、バトロワでかなり荒れたらしいです。それでは続いてなんですが、今シーズンだったかな、追加されたのは M4 のグレポンというアタッチメントですね。はい、これで終了。一応このアンダーバレルランチャーに関しては性能が大幅に上がるというね、まあそういうアタッチメントではなかったんで、まあ非常に影の薄い今シーズンの新アタッチメントとなりました。それでは続いての新アタッチメントなんですが、レーザーバックのラピッドファイヤーバレルという新アタッチメントですね。一応通常のノンカスタムのレーザーバックのキル速というのが 0.292、まあ、大体ここぐらいか。あーでもちょっと遅いな。そしてラピッドファイヤーをつけると、まあ、そんな変わんないね。なんか爆発的に変わるってわけではないというような微妙なアタッチメントです。ネタにしてた実況者も割と少なかった記憶がある。てな感じに途中から追加された新アタッチメントまとめだったんですが、どうだったでしょうか。これからもですね、こういったの動画上げていきますので、高評価だけでもよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。